本日はレトロチックなナポリタン作り方を伝授しちゃうぞ。ってことでみんなこんにちは。今日はふとなんでかナポリタンが食べたいってなったのでちゃちゃっと作っていきます。具材はこの4つ。ウインナーにニンニク、ピーマンと玉ねぎです。ここにキノコがあればなおよしって感じ。ではまず具材をカットしていく前に時間のかかるパスタ麺の準備。この100均で調達した容器を使うとレンジでチンするだけで茹でることができる。容器にパスタ麺入れて、ここまで水入れろって書いてあるマークのところまでしっかりと水入れて、あとはお塩をパッパッと振ったらね。通常の茹でる時間のプラス5分、レンジでチンしたら麺の準備出来上がり。この麺をレンチンしてる間に具材をカットしていきます。今回使ってる具材は4つだけだったけど、昔のちっちゃい頃の記憶をね、どうにかこうにか呼び起こすと、やっぱり椎茸とかマッシュルーム、人参とかも入ってたような気がする。だからナポリタンって案外ね、具材いっぱい入っててめちゃくちゃ豪華って感じする。多分子供の時意識はしてなかったんだけど、やっぱりスペシャル感とか豪華な食事のナポリタンを口の周り汚しつつ豪快に食べるのがめちゃくちゃ美味しかったんだろうね。今回は本当に急遽だったので、具材もね、冷蔵庫にあるもののみって感じだったんだけど、そこは量でカバーしますとかなんだかんだ言ってたら、麺のね、レンチンも終わって、お湯を切ったらめちゃくちゃいい感じです。ここまで来たらあとはフライパン一つで完結です。フライパンにオリーブオイルをひいたら、さっきのニンニクを投入。ニンニクが焦げないようにしつつ、油に香り付けをして、ニンニクのすごくお腹のすくいい香りがしてきたら、さっきの具材たちを入れていく。もうね、これを炒めてね、塩コショウで味付けするだけでもめちゃくちゃ美味しいのに、そこにパスタ麺をダイナミックに入れていく。味付けはシンプルに3つ。大量のケチャップをこれでもかと入れて、次にウスターソースも回しかけ、最後にコク深くまろやかにしてくれるバターを入れて、麺にしっかりとね、絡むように混ぜ混ぜしていきます。とここでちょっと冷静になるんだけど、衝動で作ったけどめちゃくちゃな量僕今回作ってたんだね。ちょっと反省です。まあここまで来たらあとは綺麗に器に盛り付けて美味しくいただいていくだけです。今回量を作りすぎたのもねあれだけど、粉チーズの準備ができてなかったのがね、すっごく後悔です。次改善。ってことで美味しいレトロチックなナポリタンの完成です。それでは熱々を手を合わせていただきます。本当は出来上がったからもう口の中に頬張りたいところを、動画なのでフォークで綺麗に巻いて、いざ実食。最高にうまい。食レポはね、下手なので省きますが、お腹がパンパンになるぐらいね、食べちゃうね、本当に美味しさでした。みんなも作ってみるべし。ご視聴ありがとうございます。今日の料理もいかがだったでしょうか。僕のチャンネルではこういう美味しい料理を作ってご紹介をいっぱいしてます。もっといろんなのあるんなら見てみたいって人は右のチャンネルボタンをクリック。それではグッドボタンとチャンネル登録も忘れずに。またね。